こんにちは。悪玉活性酸素って皆さんご存知ですか？病気や美容の大敵になるといって、すごく悪者のように言われてますよね。そんな悪玉活性酸素とくっついて、お水になって出してくれるのが水素と分かって、去年すごくいい商品に出会って、皆さんに毎日お伝えして飛び回っている岩塚美希と申します。こちらのスプレー容器の中にその水素が閉じ込められています。水素は宇宙一軽いので、こういった容器で持ち歩くのは難しいって言われてたんですけど、これは特許の製法で、いつでもどこでもスプレーの容器を持ち歩いて使っていただくことができるんです。それでお顔にスプレーすることで、お顔がリフトアップして喜んでいただいたり、肩こりや足のむくみなんかにスプレーして、足が細くなったわって言ってお客さんにすごく喜んでいただいたり、本当に楽しく使っていただいてます。よかったら皆さんもぜひ試してみてください。